以前の働かれてた時、いわゆる肉体労働された時っていうのは、全部お仕事終わってからトレーニング自体始まるのはもう10時とか。いやいや、そんな遅くないですよ。8時、8時ぐらいでしょ。ああ、そのぐらいですか。佐川の時はそうでしたけど、はい、前の仕事の時は8時ぐらいにやってますよ、ね。その時っていうのは、その今8時からやるパターンっていうのが一般的なお仕事されてる方で一番多いんじゃないかと思うんですけど、うんうん、その場合の最後にとる食事っていうのは、僕はもうでも昼の本当に12時とかにドーンと食べて、そっからトレーニング前食べてなかったですね。確かもうプロテインを飲むぐらいでしたね、はいはい。今そこでプロテインじゃなくてご飯、うん、おにぎりを食べるようにしてますけど、はい。じゃあ、直前にはそんなには食べない。直前はもう全然入れないです、ね。例えば事務職とか、うん、まだ営業であったりとかした場合、多分まあ5時6時までお仕事をされてっていう方、はい、その後ジムに行くんだっていう方多い、はい、一番多いと思うんですけど、はい、そういった場合はやっぱお昼しっかり食べといて、夕方それこそお仕事終わりでに軽くおにぎり1個とか、はい、で移動の間で消化されて、はい、っていうのがいいんじゃないですか。パターンとして。そうですね。はい、じゃあお昼は、ライス大盛り無料だったら、ライス大盛り無料、おかわり無料だったらおかわりして食べといて。そうですね。夕方おにぎり1個食べて。ぐらいがいいかな。はい、でトレーニング終わった後はどうしたいですか。トレーニング終わった後は僕は今はああいう和菓子食べたりしますけど、はい、プロテインも飲んでないですもんね。はい、まあ普通の方はまあ普通にプロテイン飲んで和菓子食べてとかでいいんじゃないですか、はい。僕なんかだからトレーニングにプロテイン飲まないのはトレーニング中にちゃんともうペプチドでプロテイン取って、ね、はい、いつも後から取ってたのを前倒しで吸収のいいもので取ってるっていうだけなんで、はいはいはい、そういうところで、そうですね、はいはい、家に帰ってお食事して、うん、そうです、まあですね、はい、分かりました。はい、じゃあそれでやってみます。はい、ありがとうございます。